今回ご紹介するのはフェラーリポルトフィーノです。ボディを彩るのは吸い込まれるような深みを持つブルーツール・ド・フランス。室内もまた気品あふれるブルーメディオで統一された上質な空間が広がります。コックピットには LED 付きカーボンファイバー製ドライバーゾーンが備わり、操るたびに心が高ぶることでしょう。マットグリジオコルサ塗装の20インチホイールが引き締まった足元を演出し、スポーツエグゾーストパイプは胸のすくような快音を響かせます。優雅さと情熱が融合したこの1台が、あなたの日常を忘れられない瞬間の連続へと変えていきます。